品の皆様をご紹介させていただきます。熊本県知事川島伊藤様、衆議院議員塚本哲様、衆議院議員金田康様、参議院議員松原康様、参議院議員馬場健様、南阿蘇鉄道開通セレモニーの様子をお届けします。皆様こんにちは。ご紹介いただきました大津町長の金田ひできです。本日は南阿蘇鉄道の飛行で乗り入れイベントにご利用いただきまして本当にありがとうございます。熊本市が7年と3ヶ月、本日は地元の坂本大使をはじめ多くの国会議員の皆様、川島市、本当に多くの関係者にご指摘いただいておりますけれども、この配給復旧に向けてご議論された皆様に改めてご声からのお見舞いを申し上げます。本当にありがとうございます。先ほどは高森町で源泉復旧のイベントに参加をさせていただきました。その中で皆様のお声を聞く中で、やはりその復旧には本当に多くの方が血と滲むような苦労をしているところを痛感したところです。また私も高森からずっと電車に言われてきましたけれども、本当に素晴らしい秋の情景、そして本当に多くの方が手旗を振りながら、そしてその表情には喜びと期待が本当に溢れておりました。これこそ川島知事の掲げる創造的復興、まさに復旧と合わせて新しいことが始まっている、その予感を深く感じたところでございます。大津町としましても、この列車がつながる駅、そして空港ライナーのつながる、まさにゲートウェイたる大津として、沿線のもちろん、県内全域の発展につながるように努力をしていくところでございます。皆様方も引き続きどうか応援のほどよろしくお願い申し上げます。結びになりますけれども、関係各位に改めて深い御礼を申し上げますとともに、地域の繁栄、そしてここにお越しの皆様方のご健勝のご多幸を心からお祈り申し上げまして、私からの御礼のご挨拶をさせていただきます。本当にありがとうございます。皆様、私がおめでとうございますと申しましたら、おめでとうと言いなが